はい。もうオンになってるから。疲れたら置いといていいから。じゃあ俺も生きてサングラスするわ。めっちゃうまいやん。あんまよくわからない。風があるんで、ほら、戦ってるよ、風と。ちゃんと説明書見るよ。前飛んでけへんの。飛ばすわ。いやこれどうやってやるの？めっちゃ、じゃそれはそれちょっと。あとは何言うてんの？おおくしょ。これめっちゃむずいんだよ。あかんあかん。どっか行く。ああ、えぐい。えぐい。いきなりこれ強い。トンネルだ。どこに行ったん？一番短い。ここからちょっと登っていって。じゃあこっちの木やで。分かってんねじゃあだからそのこうなってるとこをさ。ん。いやだってここから上がっていけへんもん。落ちんといてや。これでカチカチしても。取りに行こうや。取りに行こうや。めっちゃもったいなくない？めっちゃもったいなくない？だってあれ取りに行けへん。うんと取れるやろ。いや、俺がちょっと。危ない危ない。これ水につくやつ。安定感やばいやんこのドローン。俺ちゃんとカメラ動かしてるから。俺なんかめっちゃ切ないねんけど。もう一個ドローンあるやん。上んとこやねん。電波がいきなり途切れてそのまま走っていきやがって。点滅してるまた。そいつもおらんくなるようになったらやばい。すごいね、これ。で、ジャンプしながら。登りながらでいいじゃん。回ってる。もうちょい。なんか台みたいなのあったらいいのにな。無理？これへん。
めてなんかこそれからボールを投げるとか。これ結構むずいで。おああ。貸して。減らして。絶対届かないやろ。届くって。ほらモーター見てないやん。お見た。ああ、それがよかった。それがよかった。だいぶアップ。これ動くようになったん。これ。いた。あ、プロペラなくなってる。あ、がまだよ。硬い。それコキン来てよ。あ、脇臭い。俺もう疲れた。しかも痛かったし。絶対絶対キモいそのポーズ。もういい。クリックでもない。最強にキモいポーズして。最強にキモいポーズ。